マジかよ、やばいって、マジでやばい、マジでやばいよ。こんなことある？今度は一体どこへ飛ばされてしまうのか。どこに行けるかわからない隣接市町村ルーレットの旅。ルール説明。隣接した市町村のルーレットを回す。矢印が止まった市町村へ行く。これをどんどん繰り返して最終的にスタート地点である宮崎市に着くことができれば企画達成。ここまで宮崎市を出発して宮崎県内を行ったり来たり、途中日本三大秘境の椎葉村へ飛ばされ、最終的には熊本県の八代市へ。ということでルーレットの時間になりました。前回八代市で終わったんですけれども、今回八代市の今八代郡というところに来てルーレットを回していきたいと思います。じゃあ行きます、はい、せーの。さあどこだ、どこになる。いや、まあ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 、まあ、大丈夫でしょう。どこだどこだ。宇城市。宇城市。おお、一つ上ですね。行ってみましょう、宇城市。はい、やってきました、宇城市です。車を走らせること30分、八代市の北にある宇城市に到着。はい、ということで宇城市にやってきました。はい、ここでも回していきたいと思います。変なとこ行かないでほしいな。宇都市。また一つ上だ。どんどん遠ざかってんね。ちょっとね、どんどん遠ざかってんね。一行はさらに北上し、宇城市の上にある宇都市へ。はい、ということで宇都市にやってきました。宇都駅。ルーレット見てください、これ。一つだけ熊本市と宇城市だけ。これは宇城戻るか熊本また北上するかどっちかなんで。ここはね、戻るの嫌だな。嫌だ。じゃあ熊本を祈ってちょっとやります。ルーレット回しましょう。あー、これ分かりやすいなあ。りゃりゃ、宇城市に逆戻り。優作くん残念。2度目の宇城市からは内陸の甲佐町を経て熊本県の県庁所在地熊本市へ。来たね、熊本。来たよ来ちまったよ。ちょっと待って、ルーレットだけでこれ宮崎市帰んなきゃダメなんだよ。そうどうなるこれ、帰れますかね。どんどん遠ざかってる、ね、いや本当だ、今のところどんどん遠ざかってるからね。見てください、大都会熊本にやってきました。今まで来た中で一番都会だね。いやマジで都会だよ。今までさ宮崎行っててさ、うん、なんか山奥の変なとこばっかり来てたじゃん、うん、だからもう何ここみたいな。どうも、なんと、はい、熊本城に来ております。ちょっとね。さあということで、はい、運命のルーレットでございます。回していきましょう。12です。12個、うわ。まあ、いますか、加藤清正さんよろしくお願いします。はい、スタート。さあどこになることやら。さあどこだ。戻るやん。宇都市に戻ってまいりました。タクシーじゃないか。またこの2択のルーレット回していきたいと思います。はい、熊本市ですね。また来た道をお願いします。ということで熊本市に到着いたしました。よっしゃ、益城町。まあ隣じゃん。隣か。まあいや、それはそれ隣なんだから。はい、というわけで益城町の、うん、熊本空港にやってきました。西原村。え、どこ。はい、というわけでなんだっけ、西原村に到着いたしましたわけなんですけども、はい、もう早速ルーレット回していきたいと思います。南阿蘇村とかな。すごいな。本当になるんだ。南阿蘇村です。もう2人とも宮崎市がゴールってことを忘れてない？
そんな2人が次に向かうのは南阿蘇村。ついに阿蘇まで来ちゃいました。わー、着きました。南阿蘇村着いたね。いや、綺麗だね。すげえ綺麗。森に行けば帰れる。ああそうだね、高千穂綺麗でね、宮崎に帰れるからね。それを期待して回しますか。よくないなこれ。よくないな。阿蘇市だ。阿蘇市、大分県の武田市と日田市が入ってきた。おいおい、やばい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 、これ大分ルートだぞ。わー、マジか。そうなんです、ゆずるくんが言う通り、阿蘇市に入ると隣接自治体には大分県が含まれてしまいます。このまま2人は大分に行ってしまうのでしょうか。やってきました、阿蘇三条ターミナルということで阿蘇市にやってきました。阿蘇市、見てください、これ武田市と日田市、大分県が現れた。お願いします。よし、どこ、高森町。え、でも帰ってる帰ってる帰ってるね。帰ってる、高森町通って高千穂通って帰りましょう。その流れだ、その流れ。見えてきた、見えてきた、宮崎帰る流れだ。お、寒い。じゃあ行きましょう。行くか。うわー、真っ白、これすごいな。山を降りてきました。ここは熊本県高森町でございます。到着、高森のマーク。はい、ということで高森町は高森駅前にやってきました。宮崎が含まれたね、ここで。ここでやっと、確かにやっと、今まで熊本県の自治体しかなかったけど、やっと宮崎県の自治体が現れました。これ帰れるぞ。どうにかして高千穂町を引きたい。何分の何？5分の1でございます。お、いや、あるあるある。ただ5分の1で武田市、大分県の自治体もあるから、大分はちょっときついな。地獄の大分ルート突入か、はたまた天国の宮崎県突入か、二人の運命やいかに。いきます。おっしゃー、高千穂町です。おー、ここで天国を引いた。引きが強い。二人の顔から見て取れるこの喜びよ。嬉しそうですね。久しぶりに宮崎帰ってきたね。やった。マジか。やった。なんか光が見えたね。うん、よし行こう。よし行こう。高森町から高千穂町を目指して、国道を進んでたわけなんですけども、そろそろですね、運命の瞬間が訪れるわけなんですよ。宮崎に入った。帰ってきた。いやー、八代市を出発、北へ北へと進み、お弁当の平井で昼ご飯を食べ、途中でゴールを見失いそうになりながら、阿蘇に来た時はもう終わったなと思ったが、しかしここでやっと宮崎県に舞い戻ってこれた。運命は二人の味方をしているのに違いない。高千穂町に着きました。着いた。宮崎県に帰ってきましたよ、ついに。ね、いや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 、本当に最後の希望ということで、ルーレットを回していきたいと思います。レンタルがやられるよ。高森町、先ほどまでの喜びが一転、雲行きが怪しくなってきた。ということで今来た道を、全く同じ道を引き返したいと思います。はい、ということで高森町に戻ってまいりました。来た、頑張った。どこだ？わー、本当に言ってる？だる、あいつ勝ちようかよ、また。おい。くそー。また、高千穂だ。
はい、ということで本日2度目の高千穂町に到着いたしました。帰ってきた。次のルーレットをもう回しましょう。これが今日最後のルーレット。お願いします。いきます。マジでお願いします。いくよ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 。頼む宮崎県来い。やばいよ。こんなことある？やばい。ちょっとこんな移動できないことあるんだ。マジやばい。えぐいって。こんなことがあるのか。高森と高千穂の無意味な移動が二人の精神をどんどん蝕んでいった。さて、次回の動画は高森町からお送りします。果たして。この地獄のループから抜け出すことはできるのか、そして宮崎市にゴールすることはできるのか、乞うご期待。